はい、どうも、翔平 TV です。今回は翔平さんがバットを何本か準備したってことで、何本ですか？3本です。3本、まあ、これは打撃ギアみたいな感じで。そうですね。そうですね。というわけで今回は普通のバットじゃないバットを3本使って、まあ、打撃力アップにつながる打撃ギアの紹介をしていこうかなと思います。早速じゃあ紹介をお願いします。これ俺のチャンネルだよね、ちなみに、はい、なんで俺が撮ってんの？大丈夫です。カメラ紹介やば。はい、まず1本目こちら、長尺っすね、噂の。まず1本目は長尺の素振り革命シリーズということで、軟式ボール専用ですね。軟式バットです。マジか。これはどういうバットですか？これはミート力アップのやつじゃないですかね。まあ、あと体感数も長いんで。あ、確かにそうですね。そう、しっかり振るのも大事だし、はい、その細いところにしっかり当てていくっていうのが大事な、まあ、ギアっすね。はい、まあ、自分これ1回だけロンティーしたんですけど、はい、なかなか難しいですね。ちゃんと当たんない。そうです、ドライブしちゃいますね。あ、あと一番飛ぶは飛ぶんですけど、やっぱ長いんで振りづらいっす。あ、確かに振りづらいと難しいっす。どこら辺に当てるのがいいの？白いとこ。白ですね。あ、白にやっぱ当てんだ。ここに当てるように白くなってんだ。はい、芯です、芯。これが芯なんだ。バットの芯ですね。おお、まあ、打てるバットなんで、うんうんうん、意外と多分こう見えて画面上よりもかなり軽いですね。あ、そうなんだ、はい。これアルミだっけ？アルミだよね。アルミニウムです。アルミニウム、じゃあアルミやん。軽くやっていこう。はい、はい。いや、どうですか？打球速い。打球速い。打球速い。そう。長いんでしっかりこうお腹というか腹筋にこう乗せる感じが大事です。こうなんだよ。ラスト。今のダメだ。今の何が悪かった？ボールの。上を打ってますね。はい、バットにも細いんで。まあ、ここを打った感じです。ここを打ちたいですね。おお、来た。難しいな。まあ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 、まあ、今止まんなかったな。もうちょっと打球を上げたいですけどね。しょ、ちょっと待って、今のはやばいな。今素振りっすか？あ、素振りっすか、ただの。あ、そういうことか。ほら、全然いかん。打球は結構もうずっと、はいはい、確かに伸びがある感じで。おー、いい。おー、やばい、打った。ちょうど同じじゃない？おー、やばない？やばいやばいやばい、今やばい。いい打球、いいね。打つポイントっすね。ポイントは多分もうちょいボールの下を。おい、やばいよこれ。あ、やばい、球。うぃ。はい、次2本目ですね。2本目。はい、これ木製バット。木製バット、変な形の木製バット。なんだこれ。公式用の竹ですね。マジか。はい、竹バット。竹バットですね、これは。9000円。9000円。 900g ですね。すげえ。デサント、こうバットはこう丸くなってないんですよね。平らな部分が。そう、平らになってる。面で捉える、そういう練習の、はい、じゃあ公式で T とかで、はい、面で捉えるためのバット、はい、これはまあ軟式でも打てるんで、うん、普通にこう前から来たボールを打ってもいいと思うんですけど、普通に。マジか、はい。お、いい、いい感じ、いい感じ、いい感じ。おい、いい感じ。あーし、ちょい、ロボちょい。いい。あー、見失った。おい、行ったべ。こんなべよ。はい、はい、で、ラストです。3本目ですね。ラストですね。まあ、ちょっと似た感じだけど、はい、えい、これバット、木製ですね、またこれも。お、重たいな。マスコットっすね。マスコット1250、 1250g。 はい、ちょっとここだけ鴨柄っすね、芯が。意外と、はい、ここは。あ、本当だ。これはちょっとおしゃれになっとる。はい、まあ、これはよく知ってると思うんですけど、トレーニングバット。
重たいのでしっかり振る。そうですね、体幹とか下半身とか。確かにそう、これはまあ皆さん知ってると思います。はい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 。結果的にこのフィールドホースのバットは当てる場所が難しいんで、しっかりこうボールの下を叩いてこういう回転で、はい、行かないと飛ばないっていうのが分かりました、うん、そのためのバットですね。そうですね、はい、お互いね、肩を負傷しまして、その肩の治療をしに、6月の9日から10日にかけて、はい、大阪に行くじゃないですか、はい、大阪に行くときに、まあ、時間があったら、まあ、バス船とか、はい、まだ未定ですけど、バス船とか、まあ、スポーツ屋さんとか行く予定なんですけど、はいはい、そこでもし、遭遇したらこちらのプレゼントしたいと思います。お6月9日ですかね。9日はまあ会えると思うんで、もしツイッターとか結構つぶやくと思うんで、そこでこう居場所を突き止めて、はい、ちょっと探してみてください。わかりました、はい、お願いします。はい、はい、というわけで本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価、そして鈴のマークも押してね、通知来るよ。はい、そんな感じで終わります。ありがとうございました。本日のご視聴ありがとうございました。もしこの動画がいいと思ったら、チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやっておりますので、フォローの方よろしくお願いします。今後動画でやってほしいことがあれば、コメントにどんどん書いていってください。お願いします。また見てね。